小川未明作《く、越後の冬、小屋は山の上にあった。幾年か雨風に打たれたので、下見には穴が開き、窓は壊れて、赤い壁の地肌が現れて、屋根は灰色に板が朽ちて、ところどころにむしろをかぶせて、 その上に石が載せられてあった。この山の上は風が強い。雪下の頃になれば南の風が当たるし、冬は沖から吹く風が時々小屋を持っていくようにゆするのであった。だからうちの周りには四方から杉や松や藩の材で支えをしておく。 そのキスらもはやだいぶ根元が腐って少しの風でぐらつくのだ。田や畑の取り入れは済んだ。多吉の父親は病身の妻とその子を残して上州へ出稼ぎに出たのである。来年この北国の山や野が若々しい緑で覆われて 早咲きの山桜の花が散って遠野に白い煙がたなびいて桃の花が咲く時分にならなければ帰ってこない。滝地は炉端に座って青竹を切って笛を作りながら杉の葉や枯れた小枝を倒ってはこれに火をたきつけて湯を沸かして 町から母の帰るのを待っていた。長い月日の間、火をたく煙で黒くすすけた天井の梁からは、すすが下がっている。そこからつるされた一筋の金棒には、大きな黒い鉄瓶がかかっていた。ぱっと映りのいい杉場に火がついて、 赤い炎は針のすすにまで届こうとして同時に滝地の顔を赤く彩った滝地は髪の縮れた目の大きな子であった燃え上がった火に焚き着を入れて火のこれに燃えつくのを見守っている赤い炎の下はこの黒い鉄瓶をなめるように 周囲にちらちらとまつわってつるつると細い鉄棒をたどって天井の梁にまで走ろうとしたけれどたちまち思いとまったように穏やかに燃えおさまった。きちはまったく火の燃えついたのを見てまた傍らの竹を取り上げて小刀で穴を開け始めた。 白い細かな粉がバラバラと破れた膝の上に落ちるしばらくたきちは熱心に気を笛の方に取られていたがふと手をやめて窓から外の空あいを眺めたただ白く雲自身が凍っているようにじっとして空は鈍く物をうく 日の光すらなかった。あちらの方は一面に暗くなって見える。暗くなっている空に浮き出ているように、谷を隔てた松林の山は黒く見えて、わずかに見覚えがあるため、それが近くの山であるということがわかるが、もし全く見覚えがなかったなら、 あの山は十里もあちらにあると言われたとてそれを信ぜずにはいられないような遠い気持ちがする。太地の眺めていた目はおのずから塞がった。言い知れぬ悲しさが胸に湧いたからである。もうお母は帰らしゃる自分だ。どの辺へ来さしちゃったろう。 一人で言い,いながら考えて頭をかしげていたがまた何と思い返したか笛を取り上げた笛を見ると彼はまた楽しみの心を禁ぜずにはいられないこの笛を吹くのだ麓の村へ持って行ってこの笛を吹くのだ雪がふっ 外へ遊びに出られなくてもこの笛があれば吹いて楽しくうちで遊んでいられる。来年の春になって小鳥が来る自分までもこの笛を大事にして取っておく。いつごろおとっさは帰ってきさっしゃるだろう。その自分までもこの笛を大事にして取っておいて。 ららしたら見せるのだ「こう考えると無限にこの笛が懐かしい恋しいどうしたらいいだろうかと笛を取り上げて彼は小踊りをしたそして割らないようにと念に念を入れてただ一つまだ開けない穴を掘り始めた」。 この穴が開いた自分に、お母は帰ってきやしゃるだろう。と言って、口をゆがめて、目を丸く飛び出して、小刀に力を入れた。雪の多い上越後の硬い中では、冬になれば、外の楽しみは全く耐えてしまう。寮に出かける者は、 これを商売にする漁師か、もしくは金持ちの道楽息子のほかにない。一般の百姓は若い者も年取った者も全て終日いろりに火を焚いて取り巻きくつろぎ、声のいい者は声自慢に松前やまたは郷土固有のジンクや磯節などを歌って、 そこに気合わせたものに聞かせる。みんなはつくねんとしてこれを聞いている。うちの外には雪がちらちらと降って、前、ま、の小川の水は一人石箔を破ってささやいて流れているほか、村の外れに回っている水車の音が、静かな林や田の中を通ってそこまで聞こえてくる。 けれど家の中にいるものの耳にはこの小川のささやきも水車の音も聞こえないただ歌い手の歌の声に聞きほれているばかりだあるものは懐でのまま聞いているあるものは放課無理をしたまま聞いているあるものは火に手をかざしたまま くすぶる煙に目をしばたたいている。さもなくば酒を温めながら、これに相槌を打って陽気にするばかりだ。実に北国の冬は笛を吹くか、歌を歌うか、酒を飲んで女にからかうか。そしてそれらの遊び方が原始的でそこに。 言いれれぬあわれがあるこれらの笛の音も歌の声も寒い澄み渡った空気に透き通って一層小玉にさえる思いがしたヒューッとこずえにあたる風の音がしてガタガタと窓から吹き込んで障子にあたったにわかに天気が狂ったのである き吉は外を眺めて崖っ端に立っている一本の藩の木の頂に目を留めていた秋の頃黄色い粉を吐いた花の干固まった死骸や小さく黒く見える実やそれもわずかにあちらの枝に2つこちらの枝に1つあるくらいで 他に一ひ,ひらの葉の影もとどめていなかった。哀れな裸姿になって、木はしょんぼりと立っている。枝は四方に咲いていて、この細い枝にも、冷ややかな、切るような風が当たるかと思うと痛々しい。その細い小杖の頂を見つめていると、 急にき地は母が恋しくなった。鉄瓶の湯は煮えたぎって火はいつしか消えてしまった。き地は笛と小刀とを下に置いてうちの外に出てみた。一度降った雪はまだところどころ消えずに山や田や畑に残っていた。 麓の村も見えた。村の端にある水車場の屋根も見えたその水車場のそばを通る王冠も見えたけれど一人の影すら見えなかった隣村でこの頃新築した小学校が白く林の間から見える 町へ行くとき通る長い野中の松並木がかすかになって見える北の海の方を見るとただ白く波頭が踊っていた空は暗く悪魔が住むように思われた林の頂に遮られ山の花に隠れてその暗い空も 鉛色をした海も一部しか見えない。前には脈脈たるくびきの山霊が迫って、その高い山を越えれば他国である。何の山にも雪が来て、頭が真っ白になっていた。雲が降りて山々の腰から上は炭を塗ったようだ。 たきちはまた暗い沖の方を見た。お母はどうさっしちゃったろう。今に降ってくるだに。たきちの母は病心であった。いつも青い顔をしてせきばかりしていた。けれどたきちをかわいがったてて親が旅稼ぎに出てから。 ひとしおたきちも母を慕った。母は二三日前まで床についていたが、この日は朝のうちは天気がよかったので、買い物をするため豆を少しばかりしょって町へ行った。町へ行くとき、たきちや、気分もいいし、お天気もよさそうだから、町へ行ってくるぞ。 昼過ぎにはじきに帰ってくるから待って入れよ」と言い残してふだん商いに出るときの風でわらじを履いて出て行ったこの村から高田へは三里直江津へは二里ある母は常に高田へも行き直江津へも行った多吉は 母に向かってどっちの町へ行くのかと聞こうかと思ったが母がじきに帰ってくると言ったので別に聞かなくともいいと思い返したそしてただ「そんだら早く行ってきやしゃれ」「雪が降ってくるといけないすかい早く行ってきやしゃれ」と言ったばかりで 出ていく母を寂しそうに見送っていた。滝地は今年十四であった。山にはただこの矢一軒あるばかりだ。麓の村に降りるまでは二三丁ほどあった。滝地は日に行くかいとなくこの赤土の山道を降りて遊びにも行き。 うちの用事をも足しに行った。その道は、むろん細い坂になっていて、杉の林を一つ通らなければならなかった。天気のいい時は何でもないが、風が吹いて雨が降る時は、この下を通るとしずくが垂れる。杉の枝がざわざわと動いて、 もとの寒いのを感じたまた雪が降ると杉の枝がたわんで頭にかかるのが嫌な感じであったうちの前に立っていて水車場の脇の王冠に人の通りがあるかと眺めもしや自分の母が今にもあの道の上に出てきはせぬかと見ていたが いつまで待っていてもそれらしい姿が見えなかった。お母、早く帰ってきてくれやしゃればいいに、と多吉は一人つぶやいた。そして目の前に悲しい影がかかったように、おのずと気持ちがめいるのを感じた。なおも多吉は、 立ってて水車場の方を見ていると、裏の山から飛んできたトが頭の上を過ぎたが軽く世話茂に翼を刻んで低く谷に舞い下がって水車場近くの枯れ木にとまった止まったかと思うとまた世話茂に翼を刻んで再び高く舞い上がって 向こうの松林のある山を越えて遠く海の方へと飛んでいった。多吉はその飛びの行方を見守っていた。この時寒い風が吹いてきた。振り向いて裏の山を見ると山は夕暮れの空に接吻していた。 山と空の境界に松だか杉だかそびえていた。二本三本ばかり。その木の頭が北の寒い風に動いていた。ああ、もう晩型になった。まだお母は帰ってきやしゃらん。多吉は坂をだって。 杉林のところまで来た。けれど母の姿はまだ見えなかった。くれるに早い山の林、その下影が暗く,くなった。山柄やら、四十らやら、その他の小鳥が、チェンチェン、ツーツーと、林の暗い茂みでささなきをしていた。 おかあと呼んでみた。けれど、その声はむなしくこだまに響いたばかりだ。たまげたものか、パタパタと鳥の羽ばたきしたのが聞こえた。耳をすますと、水車の音がここまで聞こえてくる。ただ悲しいと思って、その音に耳をすましていると、 お病気で死にそうになって道で倒れていらっしゃる」と歌っているようなその歌っているのが誰かが歌っているようなその誰かが自分であって自分の心が歌っているようなそうかと思うとやはり 水車がうたっているような。滝地は母が病気で道で倒れているのではないかと思った。そう思うと胸の内が騒ぎ出した。もう一刻もこうやっていられなくなった。彼は支度をしようと走ってうちへ帰った。うちへ入ると急に中が真っ暗になったようで。 窓から明かりが差し込んでいるばかり。それも悲しい晩型の空の色になんとなく一家の不幸せを語っているようだ。いろりの火は全く消えて鉄瓶の湯も水にかえったらしい。わずかに差し込む窓の明かりがそこに投げ出されていた笛と小刀とお照らして。 小刀の歯が白く光って見えた。滝地は笛を見ると、急に昼前、まだあの笛の穴を開けぬ前は母がいたのだと思った。母が今帰ってくれれば、この笛は昔の穴の開かぬ前になったからとて惜しくない。こんな笛はいらぬから。 どうか母が帰ってくれればいいにと示談だ踏んだ。きちは小さなわらじを履いた。すげがさを取って戸をしめると一目散に駆け出した。町へお母を迎えに行ってくる。こう独り言を言うと急に胸が塞がって熱い涙がパラパラと湧いた。 たきちは心のうちでこう叫んだ。お母に会ったら、うんと恨んでやろう。お母に会ったら、うんと泣いて小言と言ってやろう。夢中になって、一目散に峠を走って、村に降りると、急にほかの人の顔が目についた。けれど、胸が張り切って、 知った人に会っても物を言うのが嫌であったなるたけ人の顔を見ないようにと走っていつしか水車場の脇も通り越した自分「高田へ行かしたか直江津へ行かしたか」と惑った田吉の歩みは遅くなった「直江津へ行かしたんだろうどれ?」 聞いてみよう。村はずれに一軒の桶屋があった。よく母が町への出入りにこのうちへ立ち寄るのである。いつしかその桶屋の前へ来た。五つばかりの頭に腫れ物のできた子が立っていた。うちの前に一本の柳の木があって子どもの汚れ物を洗ったのが、 その柳の木から板壁につながれた縄にかけてあった。うちはわらやで、店には割りかけた赤身の板が散らばっていた。けれど別に人の来ている様子はなかった。たきちは外でこう声をかけた。こんにちはおい たきちか。おか今日よらしたかいいいんやよらしゃらんぞ。まちへ行かしたけ。まだけえらしゃらんからむかいに行くだ。まだけえらしゃらんちゅうだかどちらへ行かしただろうの。ほら知らんがなおえつだんべえの。 桶屋のかみさんがうちの中でこたえた。たきちはなおえつへむかった。あつくかさなりあったくものきれめからあめいろのよわいひがもれた。あぜのなみきのかたがわがうすくてりはえた。たの中にはこうりがはってところどころにゆきがきえずにのこっている。 街道を行くと旅人の影がちらちら見られた。電信柱は遠くまで続いた。折々冬木立ちに風が当たって、枝がなるかと思うと頭の上の電線がうなった。かなたに砂山が見える。急いで来るとやがて砂山へ着いた。 砂山を越えると町だ。町へ入ったのは日暮れ形であった。入り日が海辺の町にあたっていた。からっ風が強くて黄色な砂ぼこりが上がっていた。雪が来る前には乾くものだ。道は乾ききって割れているところさえあった。小高い 丘の船問屋の高い竿の先に赤い旗がひらひらとひらめいている。また町、ま、の三階造りの宿屋の窓ガラスがギラギラと黄金色に輝いていた。滝吉は町の中をうろついていた。馬が荷車を引いて通った。人力がかけていた。 いずれも日暮れ型であるのと夜になると風が寒いのに恐れて行く先を急いでいるそのほかせわしそうに道を歩いている男や女の姿を見たけれど自分の母の姿は見えなかった多吉は心当たりの家を訪ね回ったが何らの手がかりを得なかった 彼は疲れた足を引きずって町を出ると浜辺の広々としたところに来たこの辺りは一面に無縁の南仙者の墓があるところであった伊豆子のものともわからない航海者や船乗り人が暴風で船を壊されて海の木図となっ この浜辺に打ち上げられたものをこの海岸の砂取り人がここに葬ったのである昔からの墓がここにあるのだいずれも三尺に満たぬ目標が建てられていた古いのは腐ってしまい二三年前のものは墨跡が雨風に消えて根元が腐りかけて かしがっているまだ新しいものは字も鮮やかに読まれて「遭難者の墓」と別に名の分かろうはずがなければただこう書いてあった。ほかに外婆や青笹などがところどころに建てられていてその赤く枯れた笹に当時結びつけられた白紙や 赤い髪などが寂しげに風に動いていた。多吉はその墓場で休んだ。白い徳利のかけや石地蔵の頭なども落ちている。しばらく石の上に腰を下ろしていた。ここからよく海が見える。海は真っ黒だ。空は暗い。 空の暗いのよりも海の色が黒い。彼はふとこの黒い海の中に恐ろしいワニや深ざめが住んでいるのだと思った。お母どうさしたろう。こう力なく言って多吉はまたあてもなくとぼとぼと歩きだした。 直江津と高田との間は二里余りある。直江津は北に、高田は南になっている。日が全く暮れてしまった。田吉は疲れた足を引きずりながら、とぼとぼと昔の今町街道、直江津から高田へ行く道を歩いてきた。北風が強いので、 雲が払い去られて星が出た。空は海のように青かった。星の光は凍るようにさえた。さながら金銀水晶目のうを砕いたようであった。多吉は踏切板の小屋の前まで来ると、この汽車道についていけば早く高台着くと考えた。 小屋は野中にあった。辺りの林や森は静かに眠っていた。小屋の障子には明るくほかげが照って、中で二三人酒を飲んで笑っている様子であった。滝千は万人の見ていないのを幸いに、抜き足して線路内に立ち入ると、一生懸命に。 線路について駆「ひとしきり夜嵐が空を渡った」「星は身震いした」「ゴーゴーと闇のうちになって谷川が流れている」「そこには黒い鉄橋がかかっている」「多吉は氷のように冷たな鉄橋にすがりながら細い板の上を恐る恐る渡った 下は暗く深く深く岩に砕けて水が叫んでいた霜は一面に白く粉のごとく板の上に結んでいた星明かりに白くなって光ったやっとその難関を通り抜けた遠くの方で犬の遠ぼえするのが聞こえる また一陣、夜嵐が空を渡たった。滝地は覚えず身震いすると、北の方から黒雲が自分の後を追ってきた。瞬、ま、たたく間に拭ったように、星晴れのしていた空は曇って、星の光が遠く遠く霞んだ。また一陣、夜嵐が空を渡った。 さらさらと顔に当たったものがある。撫でてみると雪であった。あ、雪が降ってきた。と言って、たきちは道を急いだ。この辺には人家がなかった。まったくの広い野原の中で、目を遮る大きな林もなかった。雪は次第に降ってきた。 今まで頼りに歩いてきた二筋の線路は見えなくなった。枕木も隠れてしまった。多吉の傘や着物は重くなるまで雪が積もった。ますます夜嵐は吹き募って、雪は目となく耳となく襟元となく入り込んだ。指先もつま先も感じがなくなった。 どこも一様に真っ白になって、もう一足も踏み出すことができぬまでに、紙幣がわからなくなった。おかーと、多吉は鳴き声を上げた。その声はあまりに小さかった、弱かった。あちらのあぜにしょんぼりと立っている並木にすら聞こえなかったであろう。 だんだん黒雲は頭の上を通り越した。薄明るかった南の方の空が暗くなった。黒雲が空を覆い尽くしたのである。ただ闇のうちに風が荒れた。雪がさらさらとなった。耳になる雪は刻々に地に積もる気配がした。 じっと立っていると手足がしびれてきてだんだん気が遠くなったついにどこにどうしているのやらわからなくなったいろんなものが見えたさまざまな音が聞こえ始めた昼前につくった笛があのまま転がっている水車が歌を歌っている その歌は水車でなくて自分が歌っているようにも思われる。桶屋の前に子供が遊んでいた。あの黒い海にワニが住んでいる。白い徳利のかけが落ちている。笹ささに白い髪赤い髪がひらひらと動いている。ビュー。 風の音、続いてすさまじい車のとどろきがした。ほのぼのと夜が明け離れてから4時間ばかりたった。カラスはあぜの並木にとまって悲しそうな声で泣いている。ちょうど雪の晴れまであった。 紙片はどんよりと曇って、今にでもまた降ってきそうな空模様である。線路の上に五六人、たかって何やら見ていた。見ているのではない、取り片づけていた。雪が血に染まって、子どもの死体はめちゃくちゃであった。 つどっているうちに頭から黒いキレをかぶって顔色ろがろうのように青白いやつれた女がある目は泣き晴らして唇の皮が厚く干からびて固く死骸に抱きついたまま身動きすらしなかったそれは多吉の母であった